ド第2試合に行きましょう。まずはビート DJ コペラを聞かせてくれ。このビートで戦ってもらう2人を行きましょう。ローキーフ VS ハイロネロッシ、ローキーフ VS ハイロネロッシ。それでは先攻後攻のじゃんけんをお願いします。先攻ハイロネロッシ、そして後攻ローキーフで行います。それでは行きましょう。レディーファイト。ローキーフ、どんなやつかと思ったら超チープ、家に帰ってしてきねえドーピング、どんなやつがいるかわからない、この東京新予選わからねえけど1回目誰が勝つかここで決まるけど、お前が決勝ラウンド有明に行けるなんて思えねえ、見た目からしてもうダメ、一発で終わり、ここはどこ、見た目どこ、こいつに言われたくねえよ、ほらボンボクラよく見てみろ、こいつ超ビビってるよ、東京八王子噂のトップ RAW キープキュア、お見知りおきを、こんなフローよ、お前どこの誰だっけ、さっきいろいろな人に言われたよね、次の相手誰、ごめん言っとくよ、覚えてねえ、覚えてねえ、だったら今ここで分からす、変わらすお前の心、分かる心しっかり見えてる、俺はお前と相対してしっかりと見せてく、何がローなのか分からないが、俺はこの番灰に灰な色に染めてくぜ、ブエノス東京しっかりと鼓膜に打ち抜く言葉 AK、hey、たまにはたまにはロー、そういうのがいい、こういう真面目なやつがハマっちゃうんだよ、危ねえよ、まるでグレイズの渋谷、気をつけろ東京八王子噂のドーパン、格差見せつける本物と偽物、分かるだろう会場俺の雰囲気、こいつの名前教えてくれよ、はい、せっかく俺が先行でちょっと出足くじけたかるような状態だったのに、お前は完全にミスった、お前は2バース目で決めるべきだった、悪いなこれスタミナの勝負、 MC のスタミナで言ったら完全に俺の方がドープ、わかる、ここに DOP 書いてあるけど、お前はこの場でシーンが停止、一発で終わるぜ、よくよくよく耳澄ませ見てみろ、どっちの方がやべえ、チープなやつな、どっち、俺俺ローキーフ超チープ、ははこいつクソだせ、ボール、まあまあ見せていく、1回戦軽く突破、まあそれはサンキュー、 RA ダボキーフまだまだ上がる、株なら上昇、東京のスキル終了。それではジャッジに入ります。先攻ハイロネロッシ、後攻ローキーフ、まずはローキーフが1ポイント、それではジャッジのお二人お願いします。赤がハイロネロッシ、青がローキーフ、レディージャッジ、後攻ドロー、勝者ローキーフ、ハイロネロッシに大きな拍手を。さあちょっとね、1ラウンド終わったら振り返ってもらうっていう流れにしましょう。さあそれでは早速第1ラウンド第3試合に行きたいと思います。第3試合のビート DJ コーペロを聞かせてくれ。上がっちゃうな、みんな確かに分かるわ。そうこのビートで戦ってもらう2人を呼びましょう。 MC リュウ VS94。